はい、東山子といえばティアロ 1.6g のボトムからの巻き上げですが、僕なりの持論を持っているのでちょっと今から説明したいと思います。まず立ち位置というか釣りをする場所なんですけど、ここの段がこう2段になってます。でここに必ず座ってもらってしゃがんでください。でこう座った状態から投げてもらって、でとりあえずボトムまでつけます。で右のこの膝をこう台にしてもらって竿を構えるんですけれども、一回ボトムについたら一回フリップしてもらってもう一回ボトムまでつけます。でこのボトムにつける理由はあのナイロンラインを使っているので、水面に糸が浮きます。で水面にこう糸がたどって、でこう斜めにいってるんで、それをあのラインを鳴らすために一回フリップを入れてしっかり糸をなじませます。で2回目のフリップが終わったらもう一回フリップを入れて巻き始めるんですけども、水面からそうですね、ロッドの角度ですが水面を平行にしてもらって30度ぐらいですかね、ちょっと高めに構えてもらって巻きます。で巻きのスピードはレポートではちょっと難しいんで、この実際の巻きスピードを見て、で途中まで来たら一回ボトムまで向かおうとします。で着いたらフリップ。で今日も結構冷え込み、朝の冷え込みがきつかったんでボトム付近に魚がいますので、だいたい巻き始めてからそうですね7回転以内ですかねに大概連れてきます。ボトムまでつけて、一回フリップしてまたボトムまでつけます。ついたらもう一回フリップ。もうボトムスレスレにいるときは2回転ぐらいでもいい当たりが出るんでしっかり合わせてください。今見ていただいたのが僕なりの東山湖の攻略なんで、皆さんの東山湖の攻略に、参考になれば嬉しいです。皆さん試してみてください。